はい、どうもこんにちは、くにです。ということで今回はレジェンズ6周年、第2弾で登場した新キャラクターだったり新覚醒キャラクターのね、こちら5体のおすすめフラグメントをね、解説していければなと思います。一応第1弾までのキャラに関しては1週間か2週間前にね、厳選おすすめフラグメント解説で、まあ、かなり話してますんで、そちらを参考に、してください。ということで、見ていこうと思うんですが、まずはまあこの子ね、回してる方めちゃくちゃ多いんじゃないですか。もう本当にぶっ壊れだし、副産物もいいし、まあ、とりあえず困ったらこの子回した人多いと思うんで、まずこの子から説明しようと思います。まずね、絶対必須のフラグが1個あります。これですね。この間の水曜日に実装された、ユニフラなんですけど、ブー編につけてて、そんな緩さの割にとんでもないこと書いてますね。体力 15% と打者砲 30% と打者砲 25% っていうね、とりあえずブー編のキャラクター絶対つけてください。もうご飯だけじゃない、とりあえずつけとく。もうありえないぐらい強いですこのフラグで。しかもね、共闘じゃなくて一応エネルギーで厳選するタイプなんで、まだ厳選楽な部類のユニフラですね。一応ね、よく入手方法どうするんですかとかわからない人いると思うんですけど、ここから見れるんで、アーカイブフラグメントのアーカイブ欄からね、入手方法でぜひ各自調べてみてください。まあこれは確定として、残り2枠は、まあ、その人のパーティーとかにもよるんですけど、まずおすすめできるのこれかな。まあ、とりあえずブー編のキャラクターが他にいるんだったら、究極一つ火力で、射光も2スロ目でね、2択ですけど厳選できればかなりね、火力盛ることできますんで、まあブー編のキャラクターと組ませてとりあえず火力を伸ばしたいって人はこれおすすめで、根血パーティー、根血3人で組むんだったら、まあ、これもめちゃくちゃおすすめだね。基礎なしの打者光がね、とんでもないぐらい上がりますんで、まあ、根血統一でとにかく火力を伸ばしたいよって人はこれおすすめで、これもめちゃくちゃいいね。基礎なしの射光が漏れるフラグとしては、まあ、とりあえずね、体力と基礎なしの射撃を自己完結で盛ることができるんで、困ったらとりあえずこれつけていいかなってフラグ。 PVP の、メダルで厳選できるんで、まあ、厳選もそんなね、まあ、めんどくさくもない、かなり楽な部類なんで、通常のゴールドフラグなんで、まあ、とりあえず困ったらこれ厳選していいかなって感じですね。編成選ばないんで優秀ですね。で、これもまあおすすめかな。まあ、特に孫一族とかで使う編成だとおすすめですね。おまけでね、基礎ありの射光も漏れるんで、これもね、結構仕事するんですよね。これもつけて、さっきのブー編のフラグもつけて、射光を基礎ありで漏りつつ、基礎なしで1個仕上げるみたいなことしやすいんで、おまけに打者棒の基礎なしも漏れるんで、まあ、とりあえず、損破で使うんだったら結構いいかな。損破以外でも別に使ってもいいかなって感じですね。まあ、これはいいかな。と、まあ、これも個人的に結構好きなんですけど、まあ、ご飯射撃めっちゃ強いキャラで、射撃がこのフラグちょっと伸ばせないのが弱点ではあるんですけど、ブー編で統一すれば体力とね、打光と、打者棒めっちゃ盛ることできますね。体力 10% と、打光打者棒を基礎なしで盛れるんで、このフラグ1個でとんでもないぐらいステータス盛れますね。まあ、特にブー編で組んで耐久めちゃめちゃ上げたいよって人はおすすめですね。このフラグがね、マジで基礎割りでかなりね、数値持ってくれるんで、これプラスこのベジータつけることによって打者棒めちゃくちゃね、底上げできるんで、とにかくブー編で組んでご飯固くしたいよって人、おすすめですね。で、あとおすすめできると言ったらこれもかな。まあ、これはとりあえず根血につけれて、特に条件もなく、まあ、火力はね、必殺と究極のみなんですけど、体力も上がるし、打者棒どっちかも上がるし、必殺究極火力も伸ばせるんで、まあ、雑に強いね、これも困ったらつけれるめちゃくちゃ優秀なフラグです。ってぐらいかな、超おすすめできるのは。まあ、ちょっとおすすめっていうのは、まあ、レジェンズランキングのフラグかな。まあ、正直ね、基礎あり射光が 45% ぐらい漏れるんですけど、まあ、これで一応ね、まあ、45も漏れないけど、25% 漏りつつね、他のもめっちゃ漏れるんで、基礎ありの部類としてはちょっと優先度下がったかなって感じですね。で、あと他おすすめでいくと、まあ、さっきもちょっと説明しようとしたこれ。まあ、孫一族で組んだら別に、強いのは強いんだけど、ちょっと他にね、優秀な基礎なしフラグがいっぱい、出てきちゃったんで、まあ、優先順位が結構下がったかなと思いますね。で、あとま、これかな。根血で組んで、まあ、根血3人だとね、打者光が基礎なしでね、10% 上がるんですが、まあ、さっき紹介した、こっちの方がね、火力ゴリ上げできるんで、まあ、火力ちょい盛りつつ耐久も上げたいよって人はこっち優先になっちゃうのかな。まあ、でも悪くはないフラグですね。まあ、今紹介したフラグ以外は基本的につけなくていいってぐらいちょっと優秀なフラグ揃いすぎちゃいましたね。以上がアルハンでした。で、続いて後藤空ですね。後藤空に関しても、必須フラグあります。これですね。
今の共闘フラグなんですけど、まあこれ絶対つけてください。自己完結でね、で打者校の基礎なしに盛りつつ体力も上げれるぶっ壊れフラグなんで、まあゴッドオク本体もですけど、一緒に選出するバトルメンバー2体にも、まあ絶対必須かなってぐらい、もうゴッドオク使うんだったらもうこれ絶対いるよねってぐらい強いフラグですね。で、他におすすめできるのは、まあ半壊と組むんだったら、まあ一応これも、アガタタも強いし、これも自己完結で一応ね、打工房を盛ることできるんで、ゴッドブック結構全開乗せやすいんでね、基礎なしもガンガン積みやすいんで、まあおすすめだし、あと他でいくと、まあさっきも話したこちらのアルティメットご飯への覚醒、もうこれもね、かなり優秀ですし、結構優秀なフラグ多いね、この子に関しては。髪の毛統一で使うんだったら、まあこのフラグなんかもね、必殺究極火力盛りつつ耐久基礎なしで盛れるんで、おすすめだし、まあ超おすすめなのはそのぐらいか。まあ別にね、これつけてもいいと思うしね、サイヤ人が他に何体か編成されてるんであれば、まあ、射撃はどうなんだろうな、まあ悪くはないのか、基礎なしの射撃でもね、基本的に基礎なしはね、これがね火力を補ってくれるんで、まあ、そこまで重点的に入れなくていいとは思うんですけど、まあそんなぐらいかな。まあ一応あと困ったらレジェンズランキングのこれで蛇行一気に持って、キスなしフラグとの相性もいいんで、まあ結構ね、あのアルティミットご飯に比べたら、あのつけてもいいなっていう強いフラグ多めな印象はありますね。まあ以上がゴッドゴクでした。でガリブ、この子ね結構フラグ限定的というか、つけれるフラグ少ないんですよね。でまず1個絶対必須なのがさっきも話したこれですね。何度も立ち向かうご飯はもうこれ絶対必須です、魔人ブー編には。とまあ一応これもつけてもいいですね、ブー編につけれて。とりあえずね、ブー編のキャラと使うこと多いと思うんで、まあ火力盛りやすいんで。でもこの子ね結構耐久硬いキャラなんで、耐久上げてもいいと思うんだよね。このレジェンズランキングのユニフラとかもね、打者棒めちゃめちゃ盛ることできるんでおすすめだし、それこそさっき話したこれがめちゃくちゃ相性いいね。ブー編統一で組むんだったら体力と打者棒基礎なしで盛れるんで、もうこれでマジでカッチンカッチンのねガリブー使えるようになるんで、これ絶対必須クラスに強いと思ってます僕は。ブーにつけるんだったら。と、あともう一個、あ、これもいいね。黄色のキャラクターいるんだったらこれもね耐久めちゃめちゃ上がるんで、まあウルトラ純粋ブーとかと組ませるんだったらおすすめなフラグメントになるかな。めちゃめちゃ硬いんでねこの子。まあその辺になるかな。まああと強大な敵で使うよって人はね、この辺もゴルフリいるんだったら、まあありかなと思いますし、まあこの子はちょっとね耐久に寄せて使ってあげてほしいなっていうあれはありますね。まあ火力ちょっと上げたいんだったらね、この、セルゲームの開催制限とかもまあなしではないけど、まあ基本的に多分ねブー編で使う人多いと思うんで、まあ最初に話したこのフラグメントとこれは、ブー編だと必須になるのかなって感じですね。はい、ということで以上がガリブーでした。でビルス、まあ、ビルス特に考えてなかったんだけど、まあゴッドボクいるんだったらこれまず必須クラスだし、強大な敵で使うんだったらまあゴルフリー多分入れてると思うんでこれつけてもいいと思いますし、神の木で使うんだったらこれもまあ、耐久上げしつつ必殺究極火力盛れるんで、まあまあ悪くないと思うし、それこそ半壊いるんだったらね、あがめよたたえよも、ありだと思いますね。条件満たしやすいんで。とかあと自身が神の木なんで、まあ、このフラグメントの3スロ目神の木で厳選したらね基礎なしで射光盛れるんで、まあ、おすすめかな。ビルスは特になんか必須っていうフラグはない気がするな。まあ、あとレジェンズランキングのね射撃、基礎割りで盛ることできるフラグ、これつけて基礎なしの射撃上げフラグとね、合わせるのがいいんじゃないかなと思いますね。そんな超必須だなっていうフラグはないけど、まあ悪くない優秀なフラグは多いですね。はい、で最後、純粋ブーですね。まあ、純粋ブーに関してはもうなんか2枠固定みたいなところあります。まずこの子ね専用イニフラ持ってるんで、これはまず絶対つけましょう。てかもうこれの上昇値がほぼこれないよね。いや、こう見たらマジでやばいって感じてくれると思う。これの 1,2 スロ目がもうほぼさっきのフラグと一緒なんですよ。って考えるともうブー編のキャラ絶対必須じゃない。もうユニフラ全員配られて、あの専用ユニフラ配られてるみたいなもんだからね。に加えて3スロ目でね再生兄弟1人につき射光、射撃をダメかもう漏れるんで、まあとりあえず自身でもねこの条件満たせるんで、で大体ガリブーと使うこと多いと思うんで、ブー編で組むってなった時も、まあ、これはとりあえずね気にせずつけていいかなって感じですね。回復量も上がるし。
とさっきのこのフラグも、絶対おすすめで、まあ、残り1枠なんだよね。まあ、とりあえずね、ブー編で使うんだったらこれでいいのかなって感じですね。あんまりね、基礎なしの強いフラグがなかったんで、さっきパッと見た感じ。まあ、おすすめです。と、一応これも、まあ、基礎なしではないんで、ちょっとこんだけステータス持ってるんで、基礎なしなるべくね、つけたいんですけど、まあ、悪くないかなってフラグですね。あとこれ。強大な敵パーティーで使うんだったらまあいいんじゃないかな。ゴルフリがまあおそらくね、属性相性的にとか雷受け的に絶対入ってると思うんで、強大な敵パーティーだったらこれで基礎なし簡単に漏れるんでおすすめですね。と、まあ、ブー編で使うんだったら、まあ、さっきも話したこちらの早くかかってこいよも、まあ、かなり優秀だし、あとまあさっきのこれつけれるのか、まあ、一応困った時に雑につけれて基礎なし漏れる、これも、まあ、ありですね。全然射撃の火力漏れるんで、特にこのブーね、射撃めちゃくちゃ強いんで、まあ、そのあたりになってくるかな基本的に。まあ、とりあえず2枠固定なんで、残りはね、自分の編成によって基礎なしの射撃が漏れるフラグをねつけるのが、まあ、基本的にはいいのかなって感じですね。まあ、僕だったらガリブーと組ませるんだったら、まあ、これつけるかな。で、兄弟で組むんだったらこれ入れるかなって感じかな。うん。はい、ということで一応ね、2段の新キャラと前回か、すいません、完全にナマズくんのこと忘れました。一応この子も2段の、まあ強化されたキャラなんで、まあ軽く紹介しておきましょう。まずは、これは絶対必須やね。あの、ユニフラもらえたんで、ユニフラじゃないね、プラチナフラグか。まあこれが来たからこそ今から紹介してあげるんですが、まあそうね、あの、まずこの子 GT でしか使えないと思ってください。3スロ目がね、あの GT3 人統一でよだめ 60% だったり踏ん張りだったりがあるんで、 GT 以外で使うはもうさすがにないですこの子で、おすすめフラグなんですが、まあ5時4だったりと組ませるんだったら、まあこのフラグいいね。まあ多分プラウドでしかねこの石の使わないと思うんで、まあガチガチにやるんだったらね、全然遊びだったらスタンダードでも使えますけど、他に合体のね GT がいるんだったら、まあこのフラグはまあ GT キャラクターに必須クラスの強さなんで、まあおすすめできますね。で、まあ、これも結構おすすめだね。とりあえず赤の合体戦士には迷ったらつけていいぐらいの強いフラグなんで、体力究極蛇行めっちゃ漏れるんで、まあ、困ったらこれもおすすめですね。と、まあ、一応 GT でしか使わないということで、まあ、このフラグメントもなしではないね。体力と打射光基礎なし。うん。で、耐久も漏れるんでね、打射本も上がるんで、まあ、おすすめかなって感じですね。火力にガンブリしたい基礎なしはこっちだけど、耐久に寄せたいよって人は、まあこっちでって感じかな。うん。まあ他はそんな、まあベビーと出すんだったら、これもね、めちゃめちゃ硬くなるんで、カバチェン結構強いキャラなんでね。まあこれもありなんじゃないかなって感じですね。まあそんぐらいか。まああと雑に適当につけて強いのはこの辺のレジェンズランキングのフラグかなって感じですね。はい。ということで、以上が、6周年2段のおすすめ、6周年2段のキャラクターにつけるおすすめフラグメント、めっちゃ強いフラグなんでね。まあ、ぜひ、今、フラグメント強化祭も来てますんで、最低でもね、まあ、神までは言わないけど、S は作ってください。ということで、終わります。お疲れ様でした。